了解。これが現在の状況だ。エルシオールはここにいる。我々は友軍艦と共に布陣している敵に攻撃を仕掛ける。しかし交戦圏内にいる敵だけでもこの数だ。激しい抵抗が予想される。私たちだけで十分よ。速攻で片付けてやるわ。そうよね。頑張って敵を倒して早くお休みが欲しいし。頑張るのはいいけど、私たちの本来の役目はエルシオールの防衛だよ。確かに守りを固めるのも手ですよね。今までは私たちだけで戦うしかありませんでしたが、今回は味方もいらっしゃいますし。負けないことも戦略の一つです。強気に攻めるか、エルシオールの防衛に重点を置くか、どうするだろうと。わかった。じゃあ無理せずに戦線維持に努めるってわけだね。了解しました。ではエルシオールを守ることに専念しましょう。あとは味方が何とかしてくださいますわ。了解。もう一度作戦内容を確認する。了解。敵は数が多い。くれぐれも気をつけてくれ。それからバニラ。はい、無理はしません。タクトさんの指示に従います。任せてくれ。それじゃ行くぞ。了解です。了解。
攻撃を開始。攻撃を外しました。申し訳ありません、タクトさん。お任せください。はい、タクトさん、行動を開始します。今の攻撃でかなりダメージを与えられたと。目標沈黙、作戦を続行します。了解ですわ。ああ、分かったよ。はい、タクトさん、行動を開始します。そうそう、私のお部屋にとっておきの紅茶がございますの。命中ですわ、タクトさん。ハッピートリガー、目標の攻撃に成功した。よろしければ、後でタクトさんにも紅茶をご馳走いたしますか。非目標、沈黙、作戦を続行します。はい、タクトさん、お任せください。ああ、分かったよ。ハーベスター、了解。今の攻撃でかなりダメージを与えられたと思います。攻撃を回避、ダメージは出ません。ちょっと、なんで当たんないの。タクトさん、私見えてますか。よし、命中。カンフーファイター、攻撃に成功したわ。よし、命中。あ、攻撃回避されちゃいました。私の攻撃を回避した。意外と素早いね。大当たりですわ。見てくださいました、タクトさん。了解ですわ。最小限の攻撃で最大限の効率。我ながら今のは見事でしたわ。目標確認。ライアーダンス。5番機、攻撃を開始します。カンフーファイター、了解。了解です。攻撃命中です。お茶のためにもこの戦いに勝たないといけませんね。今の攻撃はかなり効いたようですわ。目標を発見。トリックマスターのレーダーからは逃れられませんわ。はい、タクトさん、お任せください。よし、命中。当たった。よし、次行くわよ。了解。了解です。回避に成功しました。今の5番機、目標を撃破。以上です、タクトさん。ハッピートリガー、了解。ハーベスター、了解。撃たれましたけれど、しまった。なんとか回避できました。攻撃を回避、ダメージがありません。見えた、攻撃に移るわ。それでは参りましょうか。勝利をつかむために。じゃないのさ。今の攻撃はかなり効いたようですわ。回避成功。タクトさんが私をご覧になっていると思うと元気が出てきますわ。はい、
応戦のために。ハッピートリガー了解。はい、タクトさん、行動を開始します。あら、危ない。回避させていただきますわ。はい、タクトさん、お任せください。攻撃命中です。タクトさんが私をご覧になっていると思うと元気が出てきますか。今の敵の攻撃でかなりダメージを受けちゃったわ。あ、今の攻撃は効いたみたい。敵の攻撃を回避したわ。攻撃当たりました。よかった。攻撃に失敗。今度宇宙コンビニの新商品を味見してみませんこと。攻撃が外れました。申し訳ありません、タクトさん。了解しました。開始します。リピアウェーブ。言われなくても分かってるわ。了解です。目標を確認。タクトさんが私をご覧になっていると思うと元気が出てきますか。しまった、攻撃は倒されたよ。作戦を続行します。はいよ、了解。はい、タクトさん、行動を開始します。今の攻撃でかなりダメージを与えられたと思います。逃しませんよ。お行きなさい、フライヤーたち。ああー、もうなんで当たんないのよ。紋章機の敵ではございませんわね。はい、タクトさん、お任せください。ああ、分かったよ。はい、タクトさん、行動を開始します。敵を破壊いたしました。タクトさんの指示のお金ですわ。了解。はい、了解しました。攻撃失敗しちゃった。でもこんなこともあるわよね。モニター越しの会話ではなく、船に戻って直接お話ししたいですね。エネルギーが入ってきましたか。まだ何とかなりそうですね。ふう、ありがとう。これで心置きなく戦えるわ。言われなくても分かってるわ。タクトさん、今度宇宙コンビニの新商品を味見してみませんこと。狙い通りに当たりました。これでもう大丈夫です。ありがとうございました。ですわ、ね、ラッキースター、了解。敵に回避されましたわ。ですがもう動きは見切りました。はい、タクトさん、お任せください。あら、危ない。回避させていただきますわ。大丈夫、かすめただけですよ。カンフーファイター、攻撃開始。タクトさんの私をご覧になっていると思うと、もう結構やるわね。敵の攻撃を回避しました。レーダーに反応あり。敵の増援で敵の攻撃を回避したわ。モニター越しの会話ではなく、船に戻って直接お話ししたいですよね。そんな攻撃当たるもんですか。あー、もうなんで当たんないのよ。私の活躍をじっくりご覧になってくださいませ、タクトさん。回避に成功しました。敵から攻撃を受けました。痛いです。攻撃モニター越しの会話ではなく、船に戻って直接お話ししたいです。攻撃を回避。ダメージ目標発見。これより攻撃に向かう。はい、タクトさん、お任せください。ああ、分かったよ。修復を開始します。リピアウェーブ。
ラッキースター攻撃を回避しました。行動を開始します。よし、命中。攻撃当たりました。よかった。撃たれましたけれど、なんとか回避できました。紋章機の戦いってそこから見てるとどんな感じですか？外れちゃった。敵から攻撃を受けました。痛いです。あの攻撃をかわしたの？すっごい。そんな攻撃当たるものですか？ところでタクトさんってどんな食べ物が好きですか？敵から攻撃を受け、ああ、避けられた。動いちゃダメ。了解です。目標を確認。移動を開始します。了解しました。モニター越しの会話ではなく、船に戻って直接お話ししたいですよね。はあ、ありがとう。これで心置きなく戦えるわ。了解。これでもう大丈夫です。ありがとうございました。了解です。4番機、応急処置が完了した。もう一暴れしてくるよ。思い知ったか。目標を見つけました。これから向かいます。タクトさんが私をご覧になっていると思うと、ノレレオニア軍命大当たりですわ。見てくださいました、タクトさん。今の攻撃はかなり効いたようですわ。モニター越しの会話ではなく、船に戻って直接お話ししたいですわ。はい、タクトさん、お任せください。
また被弾したか。そろそろ潮時か。よし、命中。外れました。はい、王様を守る。しまった、また被弾したか。これ以上食らったら。あ、攻撃回避されちゃいました。敵の破壊に成功した。大したことはないな。レーダーによると敵は、あ、あそこね。ダクトさん、今度宇宙コンビニの新商品を味見してみませんこと。私の活躍をじっくりご覧になってくださいませ、ダクトさん。この距離で外すなんて。でも今度こそ。まあダクトさんから、そんなに見つめないでください。攻撃目標全滅しました。よし、終わったか。エンジェル隊、全機帰還してくれ。エルシオールには傷一つついていない。さすがだな、タクト。とりあえず友軍は無事か。余計な被害が出なくてよかったな。味方が優勢なようです。エオニア軍の艦隊退却を始めました。なんだ、もう決着がついたってのか。マイヤーズ司令、ジーダ・マイヤ大将から通信です。我々の勝利だ。奴ら慌てふためいて逃げ出しよ。エオニアなど恐るるに足らず、この軍ならば本勢を奪還する日も思いのほか近ぞ。ご苦労だった諸君、ではローム政権に凱旋しようではないか。凱旋ね、気楽なもんだな、総司令殿は。あれがエオニア軍の全戦力ってわけじゃない。そもそもあの中にエオニアの機関はあったか。いえ、少なくともこちらのレーダーの範囲内では存在を確認できませんでした。やはりな、これで終わりじゃないのは確かだ。この勝利で浮かれてたら足元を救われるぜ。あれはレーダーの故障だったんだろう。何をそんなに気にしてるんだ。エンジェル隊、帰還しました。なんとか勝てました。これでローム政権まで行けますね。あれだけ数がいても私の敵じゃないわね。ダクトさんの指揮のおかげでいつも以上の力を発揮できたと思いますわ。ありがとうございます。どうも合点がいかないね。敵さん、ずいぶん簡単に引き上げていったみたいじゃないか。ダクトさんのお役に立てて光栄です。司令、ルフト准将から通信が入りました。タクト、ご苦労じゃったな。一部の艦隊を警戒に残して我々はローム政権に引き上げるぞ。目的地はローム政権の惑星ローム。その軌道上にファーゴという都市衛星がある。
そこが軍の緊急対策本部になっておるのじゃ。到着したらゆっくり体を休めてくれ。ではな。そんなことより休暇よ休暇。あたし美味しいものいっぱい食べたいな。こらこら、あんまりはしゃぐんじゃないよ。子供じゃないんだから。そういうフォルテさんも先日ローム星系食い倒れマップをチェックしていらしたじゃありませんか。いや、あれはそのなんだ、これで王子様のお守りともおさらばか。やっと肩の荷が下りるな。当然有給休暇だよね。あら、これだけ危険な任務をこなしたのですから、有給ではなく特別枠の休暇をいただけるのではありませんこと。だったら特別手当だってもらえちゃうかも。何かおっかな。戦いは一段落したかと思ったが、別の戦いが始まったようだな。そうなのですか。その間は仕事を忘れてゆっくりしたいと思っています。何をすればいいのでしょう。こういうことには慣れていないもので、それは助かります。バニラさんだったらこちらからお願いしたいくらいですよ。この子なんかいかがですか。世話の仕方はちゃんと教えしますから。ですが動物を飼ったことがないので、うまく育てられるか自信がありません。安心しきっているんですよ。温かいです。はい、やってみます。バニラさんならきっといいパートナーになれますよ。直すぎますよ。耳が長いから耳でどうでしょう。ウギウギ。この子の名前ウギウギにします。そうですね。あなたは今日からウギウギよ、ウギウギ。ええ、それに宇宙ウサギ。ウギウギの方もバニラさんがパートナーで満足しているみたいです。
ありがとうございます。私大切にします。エオニア様、仰せの通りに撤退を完了いたしました。ご苦労シェル。今頃奴らは勝利の美酒に酔いしれていることだろう。その美酒には毒があるとも知らずに次の作戦の準備は滞りなく進んでいるか。先ほどヘルハウンズ隊も帰還いたしました。ほう、では例のものも完成したね。意外に早かった。当然よお兄様、ノアに任せておけば全部大丈夫。ご苦労だったね、うん、ヘルハウンズ隊も一緒か。ここに。どうだ、新しい力を得た感想。素晴らしい、実に素晴らしい。こんな素晴らしい力をお与えくださったエオニア陛下には感謝の言葉もございません。あれこそまさに俺たちの求めていた力。うおー、早く実戦で試してみたいぜ。ブラマンシュのお嬢様ごとき、今の僕の実力でも楽勝だったけど、せっかくですからありがたくお受けしますよ。気に入った。いやもう最高、はっきり言って無敵。あんなもん作ってもらっちゃって悪いっすね。気に入ってもらえたようで何よりだ。お前たちも早速新しいおもちゃを使って働いてもらう。心得ております。我々ヘルハウンズ隊にお任せください。うん、期待して。ローム星系に到着するまで英気を養って。はっ、では失礼いたします。いよいよですね、エオニア様。我々のために旧体制の諸侯や軍人たちが一つところに集まってくれたの。その歓迎はもっと派手にやらねばな。楽しそうね、お兄様。5年も留守にしていた我が家の大掃除だからね。想像するだけで気分が晴れ渡りそうだよ、うん、そうだね、あの男なら。は？ふと思い出しただけだ。エンジェル隊の司令官タクト・マイヤーズ。これから起こる事態にどう対処するのだろうな。